そうだ、これが愛の力。はい。あ、三井だけど。はいはい。いらっしゃい。トラちゃん、遅れてごめんね。トラも今帰ったとこ。それよりミー君が初めてトラの家来てくれて嬉しい。あとこれ、トラちゃんが前に欲しいって言ってたやつ。へえ、覚えててくれたんだ。あ、本当だ。嬉しい。ささ、どうぞ。お邪魔します。かわいい。ちょっと汚いかもだけど。ああ、全然大丈夫。じゃじゃーん、これがトラのお部屋です。どうかな。あ、ソファーとかはないからベッドに座っていいよ。ごめんね。みーくん、どうかした？それでね、トラがやばくて。いる、確実に。しかも生きている。うわぁ、超ウケる。全然トラの話聞いてないし、超挙動不審。あれ？これは…緊張してるんでしょう。トラが大きくしてあげる。それどころじゃ。みーくん、ごめんね。あ、トラちゃんが泣いてる。俺の不甲斐なさのせいで。こんなことがあっていいのか。いいな、トラちゃん、おっぱいを見せてくれないか。おっぱい？そう、俺は実は生え抜きのおっぱい星人。おっぱいでしか勃起できない悲しい生き物なんだ。どうかな。みーくんが来るから可愛いのつけてみたんだけど。取るから待っててね。トラちゃん、うわー、やばい、この子かわいすぎる。トラちゃん、ほっぱいペロペロしていい？いいよ。
どうだ、これが愛の力。またね。うん、バイバイ。トラって何の肉が好物なんだろう。